よし、準備はいい？ベル殿！すいません、皆さん！方角からは随分離れてしまってる。ここから北を目指すんだ。はい。ここは俺たちが引き受けてやる。デル様たちはギルドへ向かってください。片付けたらすぐに追いかけます。でも、いいから行け。すまない。頼んだよ。リスケ、援護しろ。分かってます。でも、本当にベル様抜きで大丈夫なのでしょうね。ああ、今の俺なら。行きますよ。頑張って。諦めるもんか。出たな。蹴散らしてやりなさい。うわっ、はい、くっ、さあ、諦めるもんか。結構やれるんじゃないか。ぼーっとするな、リリスケ！デルフ様こそ！足元を救われないでくださいね！ここにいたか、アーデ。ソニス様、元気そうで何よりだ。お前は死んだと聞かされていたからな。出やがったな。気をつけるにゃ。勝つんだ。ヘイ、キル。リリスケ、何をしてる。援護はどうした。リリスケ、
エルフ様、リリはソーマファミリアに帰ります。もうご迷惑はおかけしませんとベル様にお伝えください。何言ってんだお前。おい、リリスケ、どこ行く。おい、くそ、何だってんだ。このエンブレムは。やったね。探せ！はあ、大丈夫かい、ベル君？はい、なんとか。ギルドはまだ先だ。追っ手もたくさんいるだろう。聞こえているか、ベルクラネル。どこに隠れようと、我々は貴様を追い続ける。この一時をしのごうが無駄だぞ。地上でも、ダンジョンでも同じことだ。この先、貴様に安息の日々はないと思え。どこにも。ベル君、聞いてくれ。このままじゃ僕たちに未来はない。打開策は二つ。勝ち目がない戦いに挑むか、このオラリオから逃げるか。僕は君がいてくれるなら、どこへ行こうがへっちゃらさ。相手が諦めるまで、君と一生逃避行を続けてやる。神様と、一緒に。僕のことは好きかい？大切なことなんだ。君が好きって言ってくれれば、僕は覚悟を決める。君の言葉を信じられれば、何でもできるようになる。何とだって戦える。僕は君のことが好きだぜ。可愛くて可愛くてしょうがない。君の隣にずっといたい。君を渡したくない。神様。ベル君、君は僕のことをどう思ってる？
尊敬しています。そういうことじゃない！いたぞ！水路だ！逃げましょう！神様！おのれ、大事なところで邪魔をして！もう許せない！ベル君、南西だ！北じゃなくて南西を目指せ！はい！南西で、確か…行きますよ。負けさせないよ。うわー、切る。うわ、深く。うわ、やっ、うさめ。うわー、参ります。うわ、深く。うわ、これでどうだ。出たな。頑張って。諦めるもんか。いい結果ね。この調子で精進するといいわ。サポートしますよ。おのれ、大事なところで邪魔をして。もう許せない。ベル君、南西だ。北じゃなくて南西を目指せ。はい、南西で、確か。出やがったな。僕だって。うわ、せっ、深く。うわ、うさめ。これでどうだ。うわ、参ります。気をつけるにゃ。これでどうだ。うわあ、うっ、うわ、えい、うわ、出やがったな。蹴散らしてやりなさい。うわあ、ガク。うわあ、
敵の本拠地、アポロンファミリア。アポロン、いるんだろ？すぐに門を開けろ！いやヘスティア、こんなところまで乗り込んできてどうしたというのかな。バルーム君、その手袋を貸してくれ。はい。上等だ！受けて立ってやろうじゃないか！ボーゲームを！ここに神双方の合意はなった！諸君、ウォーゲームだ！よっしゃギルドにウォーゲームの申請をしろ！臨時のデナティスも招集だ！うなぎってきた！久々の祭りじゃ！ルールは神々の立ち合いのもと公平に決めよう。詳細は追って連絡する。ベル、ヘスティア様。ベル、大丈夫？あ、それより、すまん。リリスケが相馬ファミリアの奴らに。リリが？待つんだ！ベル君。サポーター君は僕たちが必ず助ける。君はやるべきことをやってくれ。僕のやるべきこと？ウォーゲームが始まるまでなんとか時間を稼ぐ。その間に君はできるだけ強くなるんだ。それが僕らが勝つためのたった一つの方法だ。強くなるんだ、ベル君。今日襲ってきた子の誰よりも何よりも君ならできる。いや、
君にしかできないんだ。はい、神様。いい結果ね。この調子で精進するといいわ。一丁暴れてやるか。お願いです。お願いします。どうしても頼みたいことがあるんです。アイズ・バレンシュタインさんに会わせてください。ふざけるな貴様。もう噂は聞いてるぞ。アイズさんにウォーゲームの助太刀を頼もうなんて恥ずかしいとは思わないのか。そうじゃないんです。お願いします。何の騒ぎ。ティオネさん。早くここから消えなさい。そんなふざけた真似許すわけないでしょ。蹴散らしてやりなさい。諦めるもんか。うぜうぜ、くらえ、成敗、届け、うぜ、勝つんだ。アイズさん、ティオナさん。あのさ、でもさ、すみません。ウォーゲームのこと聞いたよ。ファミリアの事情はあるけど、君を見捨てるのは違うと思う。ウォーゲームに勝ちたいです。特訓お願いできますか。決まり。アルゴナートくん、ありがとうございます。ティオナさん、アイズさん、強くなるんだ。みんなのために、あの人に勝つために。君と僕の絆の勝利だぜ。